とても綺麗な太陽、雨の後6月3日夕方ですね。なので撮ってます。記念に撮ってます。爽やかです。とても素敵。光がとてもホワイトゴールドで、宇宙の存在たち、銀河の存在たち、ファミリーたちが見せてくれるホワイトゴールドと似ているので撮りました。何が映ってるかな、後でちょっと見てみますけど楽しみです。ありがとう。素敵な空、ありがとう。